Hello guys! 今回こちらの問題に挑戦していただきます。ご覧ください。Question。ほぼ同じ意味内容になるように、括弧内に適当な単語を入れていただき、文章を書き換えてください。英文書き換え問題になります。元になる文章はこちら。Proverb。これ、英語のことわざです。Proverb って言います。括弧の部分ですね。What goes around comes around.What goes around comes around. 日本語の因果応報です。ことわざです。What goes around comes around. 書き換え、言い換え、なんと1単語です。括弧に当てはまる単語、1単語、ヒント、頭文字 K です。さあ、お考えください。正解はこちらです。同じく因果応報。